アイズシモツケは、バラカシモツケ属の落葉低木。別名、アイズシモツケ。樹形の高さは2メートルになる。若い枝は、赤葛色を帯び、両角があり、無毛か白難毛がある。葉は、長さ3から8ミリメートルの傭兵を持って、枝に誤生し、形は、卵形から甲卵形、または強卵形。葉の先端は、鋭頭で、基部は円形、または、 広い節型になり、葉芯は長さ3から6センチメートル、幅1.5から3.5センチメートルになる。葉の表面は無毛か、単福毛があり、裏面は若葉地に難毛があり、後に無毛になる場合がある。縁には、木部以外の部分に鋭い重居子がある。柿は5から6月、今年枝の先端に三房果樹を作り、計10ミリメートルの白色の五弁花を多数咲かせる。 花弁の長さは2.5から3.5ミリメートル。湧水は約20本あり、花弁より長く伸び、長さ5から7ミリメートルになる。果実は長さ3ミリメートルの袋花となる。日本では北海道、本州の中部地方以北、九州の熊本県に分布し、産地の日当たりの良いがケチや、いわば林園に生育する。アジアでは東、アジア、シベリアに分布する。 基本種はヨーロッパからシベリアに分布する。和名の由来は福島県の合津地方で発見されたことによる。ありがとうございます。